おのぼりさんみたいな。これ浅草で飲んだことないかも。本当ですか？うん。一回昼間に友達しおつんとあ昼飲み行こあ、う。いいね。浅草昼飲む。はい、それこそはしごしてう飲みました。しかも渋めなことして落語見に行きました。ん。ああ、いいね。めっちゃ良かったです。